元巨人のオーレン・クロマティッシュが23日、都内で行われた歴史&エンターテイメント専門放送、ヒストリーチャンネルのわら番組制作発表会見に出席、4月から同社の新入社員として働くことが発表され、非常に光栄。新しいビジネス、新しい人との出会い、新しい展開を楽しみにしていると語った、クロマティ氏は18年3月24日から放送される、PIOGRAAPHY、モバイル配信コンテンツ番組、クロイン東京、放送時期未定に出演する予定。クロイン東京では、東京の様々な場所を訪れて一般の人たちと交流しながら、その街の歴史や文化などを学びながら世界に伝えていく。私は本当に楽しみにしている。いろいろな東京を見ながら、飲み屋やレストランでいろいろな人たちと出会って驚かせたいですねと PR した。2020年の東京五輪についても言及。東京オリンピックが開催されますが、ヒストリーチャンネルとともに伝えられるようにしたいと意気込んだ。クロマティ氏は巨人では84年から7シーズンプレー、通算打率点 .321171 本塁打、558打点をマークした、巨人史上最強助っ人として人気を集めた。